今さっきもしなかったのにね、投稿します。はい、はい、あのいつもの水餃子ってあそこが、そうね、でこっち側がなんかちょっとリノベしてるようなお店とかも、こっち側とかも多分元々古い建物ですよ。そうだね、なんかねこの建物の正面結構いろんな人が写真撮ってて、そうそう、多分有名なんだよ、うん、でも結構可愛いね。わー古いじゃん。おばなやね。うん。まあ、靴は変わってますね。そう。チャイニーズシューズのお店です。はい、行きましょう。え、かわいい。そこ見て。かわいい。え、この、これ。本当だ。うん、かわいい。普通の大きさないの。ね、その星の。あると思います。え、すごい。大人用のめっちゃ可愛いじゃん。可愛いよね。これ鳥めっちゃ可愛いよ。鳥可愛い。尺です。うん。このちょっと黄色。金魚？あ、ほんまやね。可愛い。めちゃくちゃ可愛い。うん、ね、手縫いらしいよ。本当に。強行してる。強行してる。ハマさんこれで見やすいな。あー、可愛い。いや、ハマさんといえばチャイナドレスのイメージ。もう元カレ元フリーマーケットで売ってしまったけどな。売ってしまったよ。今日もしています。500円。あ、麦が好きそうだよね。あ、本当？うん、なんかここまでの天然素材じゃないけど、なんか中華風好きやからさ。むぎちゃんのあれは台湾で買ったの。うん。1個買ってた。うん、そうなんだ。うん、すごい。かわいいなと思って。同じようなのあったら嬉しいです。わあ。わ、いいね。え、これは、あ、後ろがこうなってんの。あ、ね、うん、素敵。あ、スリッポン型のやつもあるわ。ほんまや。かわいい。かわいい。かわいい。いいね。しかも下がぺたんこだから。うんうん。あ、いいな。ちょっとシンプルだ。あ、いいね。かわいい。私これっぽい。かわいい。私これっぽい。そうね。うん。そう、ミサコっぽい。珍しいよね、これ。珍しい。なんかすげえ似合いそう。似合いそう。うん。ハマーさん。可愛いね、これ。ありがとうございます。あ、サイズがね、私足大きいですけど、足の、台湾の方多分足大きいから26まで揃んでる。え、すごいね。うん、さ、だいたい L サイズ、LL サイズでこのラインだからさ、これちょっとないもんね。助かる。めっちゃいい。いいね。嬉しいじゃん。これだったら。そう、あと私ね、こう幅がでかいんですよ、足の。これ結構幅広めじゃない？うん、ね、これ広め。うん、かわいいだし。例えばこれでおいくらなんでしょうか。1380円。5000円ぐらいか。5000円ぐらいか。うん、ハンドメイドで5000円、超安い。しかも見て、本革のインソールだよ。これがやば。中がちゃんとしたしっかりした革だ。ね、足痛くない。あ、すごいすごい。え、すごい。すごいね。いいものを使ってる。ね、あ、かわいい。かわいい。ぽいね。こういうの。いいね、こういうの。マステさ、私買うけど使うかっていう問題はね、否めなかったんだよ。台湾って書いてるマステだね。あれ、ちょっと待って、これちょっとなかなかな。あら、あら、あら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 、女性の、女性の、女性の、あら、あ、なんかザシンプル。いいね。あ、高いんだ。ちょっとヒールが見えてる、うん、え、なんか素敵。全体だから楽ちんだね。うん、ね、いいな。あ、かわいい。あ、ここありますか。ドリンク、そう、ドリンク入れるような。いいね。あ、これだね。え、それいい。
カバーが調整できて、なんか日本でよく見るのはさ、こういうのさ、お店でさ、日本酒とかさ、あー持ってく時とか、うんうん、そうだね、あったりするよね。これ可愛い。え、これ可愛い。可愛いよね。色合いもいい。ね、色も可愛いし。え、可愛いし。ちょっと欲しい。昨日の癖でさ、こういうの見ちゃうとさ、デコりたくなっちゃうんだよね。確かに。うん、デコりたく、私ね、これね、サイズ感ぴったりだよ。確かに。今寂しいけど。すごいわ。ちょっと入れてごらんよ。いいですか？トライ。フォロー。フォロー。ポリシェもありますか？フォロー。あ、いいですか？しっくりくる。しっくりくるけど、今そのしっくりくる要素はね、今誰も捉えてない。めちゃくちゃしっくりくるよこれ。入れて、たけしさん。これ、いや違う、じゃあ そのボトルをここに普通に。あ、そういうこと。これ、はい、パンパンですよ。大丈夫です、大丈夫です。ここに、ここにこうやってここにこうやって入れれば、入れればボトルと一緒にカメラが持てると。すごい素晴らしいですよ。私専用じゃないですか、これ。私にぴったりですよ。確かにピンクですね。はい。え、ちょっとこれ私ちょっと個人的購入を希望します。はい、どうぞ。はい。そんな本当に爆笑。店員さんも爆笑。これはカメラに。これいい。いいよね。うん、390円、1600円しないぐらい。ね、え、いいじゃないですか。わかんない、こういうの日本で行ったらあれなのかな、もうちょっとお安いのとかあるのかな。見かけないよこんなの。ね、いやこれ結構なんかゆとりがあってさ、いいんじゃよ。いいよね、うん、じゃあ我これ買います、はい、まさかの靴ではなく。え、これいい。よし。絶対この人すぐ GoPro 入れるなって思われてる。まさかね、あの作り手の人もまさかそんな風に使われると思ってなかったですね。まさか現代的でいいじゃんね。うん、よく見つけたね。これはいいです。みさこか台北でGoPro のカバーに出会った出会ったな。ベストだよ。シェシェー、ここが私のアドサハスカイ。簡単に見つかるな。あら、すごくないそれ。これそう、この穴に片側の紐を通すだけで、うん、キュッてなるね。なる。もともとはこれ四角なんだね。あー、なるほど、えー、え、すごいね、アイディアだね。バツさんが、あ、いい、好きそう、うん、好きそう感が漂って、うん、かわいい。かわいようだよ。で、肩の紐も柔らかい。